お疲れちゃんです。ラットです。というわけで今回もクラッシュロイヤルやっていくんですけど、今日はですねこちらのゴレエリボボデッキ紹介していきたいなと思います。現環境ですね、このヒールスピリット入りのスペルがねトルネードだけのゴーレムがめちゃくちゃ強いです。というわけでやっていきます。耐久がね、ベビドラとライドラ2枚しか入ってないというわけで、あのヒールスピリットの枠がメガガーゴイルの形もあります。まあ、それだとソロ3枚になって、まあ、ユニットも増えるので、まあ、よりね、守りやすくなりますし、後半のね、ゴーレムの後衛の、ユニット追加とかも強くはなります。まあ、ですがヒースピの方が個人的に、まあ、あと回しやすいのと、単純にエリボボヒースピね、あの一足だけで倒れるっていうのがね個人的にあるので、ヒースピ型の方がまあなんかいいんじゃねっていうね思いもありますけど、まあ、そこは結構好みなのかなと思ってます。で、スペルがトルネードだけなので、まあ、基本的には序盤も守りたいですね。後半こう強いのは強いんですけど、ライトニングとかファイボとかスペルがないので、だから序盤おられて後半イモられるってこともねよくあるので、基本的にはやっぱ守って、後半ね、ゴーレムの後衛にもうランバーベビードラ、ライドラ、さらに追加入りボボとかして、タワー追っていきたいですね。はい、さあそんなわけでよろしく。相手を待ってるので、まあ、大型対決かな。でこのデッキはねもう単純エリババが強いですね。ていうかゴレデッキではあるんですけど、ぶっちゃけゴレを出さなくても勝てる試合が結構あります。なんかユニットから、まあ、ベビドラとかライドラで守って、カウンターで端前にエリババ添えてヒースピ添えてみたいな、そういったのでタワー折れることも結構あるので、だからまあ無理にゴレを出さなくてもいいっていうねゴレデッキです。なので初手ゴレしてんだよ俺はっていう方とかにはすごい向いてないかなとは思うんですけども、その守ってね 1-0 でね勝つゴレというわけでやっていきます。で相手がもしねすごい防衛硬いデッキ、例えばこうトルネロケットのデッキだったり、まあデリバリーロケットとか、まあ、そういったデッキで相手がねこう戦ってくる場合は、こうゴーレムの後ろになんかランバーとかベビドラとかライドラとかエリババ、まあこう一緒にこうバーってドバーってつけちゃうと全部やっぱロケットでね狩られちゃうんですよ。だから基本的にはこうゴレの後衛はね1枚しかやっぱつけないで、こう様子見てこうちょっといっちゃいますね。相手がねこうユニット出すたびに1枚追加していくみたいな、おーなんか来たなぁ。なんか来たなぁ。なんかロケットで美味しく調理されないように、ユニット1枚足して、こう、なんだろうな、2枚一気にいっちゃうとやっぱロケ撃たれちゃうので、1枚ずつね。1枚2枚ずつ。で、ここでロケ行ってもちょっと怖いので、あ、ロケがあったらね。まあ多分今回はなさそうですけど、今フリー使ったのでもうぶっぱですね。で、バルキリ、あー、これはめちゃくちゃいいタルババ。これでも終わったっすね。理論上、エリババが強すぎるんですよ。そう、なんか、まあ、基本的に今回フリーズだったんですけど、まあ、防衛フリーズとか、防衛ファイブとか、防衛ロケとかで、まあ、巻き込まれないように、ユニットをなんかね、こう、2、3枚同時に出しちゃうと、カウンター受けやすいっていうか、美味しく処理されやすいので、なんかそこだけ気をつけたら、このゴレデッキはマジ最強ですね。これ多分、端目ゴレ行くと絶対こう来るんですよね。うわ、バルーンだったんだ。気づかないですね。これはまあキングギドをしちゃえばいいと思うんですよね。相手フリーズ使ってくれてもいいですし、別に。さあ、一発受けて、確実にキングギドをして、あ、これあれだな。お、相手もうまい。今、左側が折れたと思ったんですけど。さあ、こうなったら、ライドラで、オーケー！さあ、まあ、グッドゲームと。いうわけでね、ライドラがね、相手のインドラにバカ刺さってました。オッケー！エリボボもね、相手の陸受けは、まあ、ランバーと、タルボボと、ボーラー、まあありそうでないね感じなので、その2倍タイム入ってしまえばこっちのもんですよねっていうデッキです。なんでまあゴレの後衛にエリババ作るのも強いですが、さっきみたいに逆サイドにねポンとカウンターで、ね、行くような形とか、まあ普通に端前逆サイドのねエリババも強いです。ゴレライドラの形作って逆サイドエリババポンって飛ばすだけで、相手はね両方守らないといけないので、それで相手の対応してくるユニットを、まあ、予測してとか、まあ、見てからでも、じゃあこっちにないのに、じゃあこっちに追加しようとかでいいと思います。まあ、ランバーのレイジがね、落ちてたら、まあ、もちろんそっちにね、エリババは投げた方がお得ではあります。さあ、今回の相手も、
待ってくる。そんなことある？めちゃくちゃ待ってくんな。さあ、ギャングボンバーはちょっと一回待とうかな。次の僕の手札が5コス6コスになっちゃうんで、このボンバーちょっと大事っすよね。さあ、ウッドギャング、まあコカちゃん、コカちゃんっぽい気もしますよね。ああ、ザップ全てが違う、変わってきた。これでまあラバルだったり、まあ、ロイジャイでしたね。もう分かんないですね、これは。で、ここはなんか無理にトルネ使う必要ないかな。エリババで多分結構守れるので。この囲むで嫌だな、ちょっと。まあ、どうせ処理するしと思ってトルネ使ったんですけど、こことかでホグとか来たら、さすがに来ないな。ロイジャイ、ギャング囲むで、ウッドザップ。すごい小物いっぱいなので、まあ、後半多分、これはね、もう5連ドラドラ、てか、なんなら今言っていいか。今、ロイジェ守ってたんで、おーい、これは、ちょっとライドラだけで許容しちゃおう。このスパーキーにね、なんかランバーとか使うしともったいなかったので、許容して、このライドラが後ろに行っちゃえばね、めっちゃいいんですけど、マジかよマジかよっていうね、最悪なカードが来ちゃった。お、待って。え、でも回復してる、回復してる。で、これね、インフェルノタワーの突破はむずいんですけど、突破しちゃった。光栄がね、僕強いので、まあ、ライドラ生きてたらもっとですけど、オッケーオッケー。これはね、一回ライドラ追加する必要ない気がしますね。一回防衛です。あと30秒なので、ワンチャン守れるっていうね。これトレンで一回下げてからエリババでいいかな。さあ、多分これ、しのげるんすよね。で、ヒースペで、おい、延命してあげて、まあ、ガゴムレ、ああ、そうですね、絶対来るので、ここね、もう援護してあげて、さあ、OK、グッドゲームですね。まあ、こんな感じの小物しかね、僕の体育ユニットをやるね、ユニットしかなかったら、もうドラドラ無双なので、ドラドラ、もうエリーババヒースペで、ゴレは、まあ、そこね、インフレタワーで溶けたとしていても、結局ね、ゴレの公平がね、止まらないという編成ですね。なんで、インフェルノタワーとかちょっと厄介ですよね。ゴーレとかされちゃうんで。まあ、その、公平がね、ドラドラエリババが刺さるっていうね、感じなので、まあ、ゴーレデッキだけど、ゴーレ以外で基本的には倒っていきます。よろしく。まあ、そんだけで、ボンバレベル10なことをね、ちょっと触れとこうかなと思うんですけど、てか、まあ、よく動画内で僕言ってるんですけど、なんでボンバーのレベル上げないんですか？なんでスターレベル上げないんですかってこう、めちゃくちゃ言われるんですけど、まあ、ボンバーレベル10ならば、なんかこう、特にすごい大した理由ではないんですけど、別にスターパワーも大した理由じゃないんですけど、この、なんかずっとレベル上げてなかったんですよ。まあ、使ってなかったからかな。そう、使う、めちゃくちゃ、これ最弱だったんです。だから、使うときなくて、それでね、レベル上げてなかったんですけど、なんかこう、ここまでレベル上げてなかったら、なんかもう、上げなくていいやというか、なんか上げたくないというか、なんか、この謎のなんかあるんですよね。まあ、変な意地というか、今まで上げてこなかったから今回もちょっと上げたくないなみたいな、もうなんかこれ以上上げたくないなみたいな、なんかそういうね、しょうもないなんか変な思いがあるんですよ。はい、っていう感じでね、上げてないです。ボンバーだけね。ボンバーだけこいつレベル10です。一生育たないです。まあ、どうしてもこのボンバーがねぶっ壊れっていう環境が来た時にはもしかしたら上げるかもしれないんですけど。まあ、レベル10でも13でもあんま変わらんすね、こいつ。スケルトンとか倒してくれるし、そこそこ活躍してくれるんでね。さあ、今回相手は、遅延クロスですね。これもまたユニットブッパーしすぎると、ロケット撃たれるんで、そこそこにね、なんか相手のユニットとか見て追加していきたい。で、僕のボンバーのレベル10だと、あれなんですよね。マジで。あれっていうのは、これちょっと言ってもいい気がするけど。ウッドで死んじゃうんですよね。ロケ？避ける？ああ！エイムがいいっすね。レイジあったら避けてくれそうだったんですけどね。さあ、遅延クロスですね。これはね、逆サイエリババが結構大事になってくる気がしてます。個人的に。そう、同性だと今みたいにね、ロケボヤもされちゃうので。よし。さあ、こっからが僕のターンですね。ここで来るんだな。ライドラのチェーンがあれば、よいしょ。リセットして、
ダメージ防げるし、アイビズ溶かせるのでっけえな、これ。これバカでかいっすよね。さあ。で、こっちに行って、みたいなね。こうちょっと、おしゃれに、決めつつ、あ、俺はこっち来る、もしかして。いやー、いいテスラだ。いいテスラや。いい防衛、ゴレが回復する。これちょっと、トルネ使ったな。いや、めっちゃ防衛うまくね、相手。相手、防衛爆うまくね。うますぎん？いや、これやば。これやばくね？全然通んねえじゃん。全然通んねえじゃん。俺のエリババ。いや、この攻めで通んないならもう無理じゃね？ちょっと待って待って。全然通んねえな。これはね、相手の防衛がめちゃくちゃ美しい。さあ、キツゴリしちゃおう。で、もう一回ライドラで耐えて。これだって絶対耐えれるっすね。ライドラにロケぐらい来ない限り。あ、来ちゃった。え？いや、これ、ちょっとね、相手うまかったのかな。なんかそんな気が。これだって今、リセットしてても、突破できなかったっすよね。なんか基本的には、ロケ持ちには、ゴレのね、同サイドに、まあ1枚、なんだ2枚で、逆サイドのね、あの攻めがね、めちゃくちゃ本当にいいんですよ。そう、だからさっきみたいなエリバーは結構良かったと思うんですけど、綺麗に、綺麗にさ、分かれましたね。あれはちょっと、相手がうまかったしか言えないですが、さあ、そんなわけで、ちょっとリベンジがてら、守っていきたいですね。なんかまあ、僕の攻めがさっき、もし通らなくても、あの、相手のクロスボウをもうちょっとダメージ減らせれてたら、あの、なんなら僕もダメージ打てないので、まあそう考えたら、あの、タイブレーカーで勝てるのかもしれないですね。だからまあゴレは毎回高め展開して毎回クロスボウのダメージを抑えてっていうパターンが正解だったかもしれないですね。なんか突破できない相手にはあの相手のダメージを完全に防げばタイブレーカーになるので、じゃあ最後のねエリバを一発とかそういう奇跡で勝てる率が上がりますよね。さあ相手ユーノ、まあペッカだったりジンギだったり、まあメガナイトリボムとかもね最近ありますが、さあ何でしょうか。エレキ、まあ、ペッカ工場、ジンギデッキ、その辺があるが、ペッカラムとかもあんのかな？ここでラム、エレキ、ユーノだったら、ペッカ入りのラムデッキの可能性もあるけど、最近マジで見ないですからね、ペッカラム。ペッカか？メガナイトです。メガナイトラムですね。なんか全然普通な。で、これ、多分ボンバー生贄にしたら、キング起動できる気がするんですよね。生贄にして内側に寄せてからの OK、 これでかいですね。これ別に今のヒースピでも良かったですし、多分ヒースピ回ってなかったかな。まあなんか ISP とか、まあ例えばアイスイーズとか別に何でもいいですね。適当に内側にユニットで出してメガナイト飛ばしてあげたら、今みたいなことはね、あのどのユニットでもできるので、ぜひなんかとりあえず生贄にさせてみてください。さあ、まあメガナイトラムですね。タルユキなんとかとかだと思うんですけど、まあだからインドラがねいるんです、相手は。で、まあ基本的にはポイズンなので、まあ、ゴレライドラ組んだらその瞬間相手はグッドゲームみたいな、そんな気がしてます。これ橋前メガナインとかワンチャンぐらい、どうなんだろう、さすがに。さあポイズンでもこれ全部回復してあげてね、ナイスで OK。 あー、これでメガナイトで踏んでのカウンターをしようとしてますね。僕はここさえ守ってしまえば、まだ8枚ゴレでっていうね。もう、これ多分神相性ぐらいだと思いますけどね、ぶっちゃけ。よいしょ。で、うわ、めっちゃいいザップ。今のザップ見ました。相手のインドラが。さあ、相手もうまいが、なんか、ゴレ出してねえんですが、勝てそう。いや、マジで。このデッキの強み、ゴレ以外が強い。ゴレがなんなら足引っ張りますからね。ゴレ出すだけ逆サイ攻められてね。とか、出した瞬間にダメージ受けてね。ゴレのせいで負けるみたいなことがよくありますけど。これもしかしたらこっちに8枚目が来るかもしれないです。さあ、そっちに来る。でここは陸ぶっぱ来た。ここね、エリババとヒースピしっかり守ってあげれば、さすがに突破されないと思うんです。オッケーオッケー。最強すぎる。最強すぎる。オッケー。で、僕の負け筋は、マジでゴレ出すことなので、ゴレ出さなければ相手がね、精神的にももう、はい、苦しいっていう。
オッケー。まあそんなね、デッキでございます。今回多分ゴレ一回も出してないんですけど、まあ出しても勝てるとは思うんですけど、まあ出さない方が、負ける率がね、下がるんじゃないかなというね、こちらのゴレデッキでございます。ぜひ皆さんも、これね、使ってみてください。というわけで、終わります。よければ、チャンネル登録、高評価ね、コメントともよろしくお願いします。では、お疲れちゃんでした。またね。